街角に流れる歌声に誘われて、今夜も夜の扉を開けるのだ。よし、今夜はこの店にしよう。人生酒場、歌は世に連れ、ままに連れ。乾杯。どうも。さあ、今夜の人生酒場、心斎橋にあります、はい、ローサさんにお邪魔しております。まゆみママ、一つよろしくどうぞ、はい、よろしくお願いします。いやいやいや、なんかいい感じの店ですよね。ありがとうございます。そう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 、これはなんかいい雰囲気ですよ。はい、こちらのお店の情報なんぞや聞かせてくださいよ。はい、うん、山本まゆみママさん、ママさんですが、うん、スキーインストラクターやってました。はい、雪だるまやってました。20キロが、まさこれから20キロは痩せてやって。もともと雪国育ちなんですか？奈良出身なんですけど、父と母がスキーが好き で、で24ぐらいの時に、なんか楽しかったこと、今まで 何かないかなと思った時に、あ、スキーやったと思って、また北海道行ってスキーを。でもすごいなぁ。ねぇ、もう思ってたでしょうね。全然ですね、誰からも声をかけていただけなくて、私も行こうかなと思ったんですけど、その時の校長先生がね、はい、行かなくていいわよっておっしゃったので。じゃあ、令和肉食なんですね。そうですね、まあまあ、自分から言いたい派です。あら、よし、じゃあ次の情報行ってみろ。はい、うん、ママさん、こちらのお店の名前は、うん、英会話の先生がつけた。あー、ローザ。そうです。英会話されてるんですか？中学校の時に英語のニックネームをつけるんですね、はい、でそれで先生が、じゃあローザはどうって言っていただいて、バラとか言う意味よって言っていただいて、その後なんですけど、バラがすごい好きだなっていうことに気づいて、香りとか見た目とか、いつかお店につけたいなと思って。随分若い頃からローザと呼ばれてたわけね。どっかの売れっ子ストリッパーみたいな。さっきからね、プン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 、バラの香りとは違う香りしてるんだけど。美味しいね。これは牛すじカレーです。箸上げ。じゃあちょっといただきますよ。はい、いただきみてください。あ、いけますね。柔らかい、うまい。いけますか。よかった。いやー、美味しい、これ。そんなママが今日何を歌ってくれるのかな。中島美嘉さんのオリオンを。はい、おママ、この曲を選んだその心は。私がよく行くお店があって、うん、そこのママが毎回これをリクエストしてくれるので、磨きがかかりました。歌い込んでらっしゃるのがね。そうだね、よかったよ。素晴らしい、ありがとう。じゃあ、おめこもんの女が。ママ、こちらをどうぞ。ありがとうございます。まゆみママ、スキーからにスキーに華麗なる転身と。すごい、バチン。ありがとうございました。どうも、カレー美味しかったよ。どうも。次の店はどこにしようかね。どうしましょう。スナックナビは便利だな。よし、ここだ、ここに行こう。